はい、本日からこちらもやっていきたいと思います。アルファン戦記、これは20年ぐらい前にあったインターネットコンテストパーク、通称コンパク、もう今やもう全然違うサイトになってますけれども、そこの受賞履歴のあった作品の一つです。で、正直このゲームめっちゃくちゃ大作です。このゲーム自身もめちゃくちゃ長いんですけれども、それにプラスしてさらにこれ続編が2つ作られてます。まあシミュレーション RPG 作るでではありませんけれども、ラルファーンの救世主と王立ラルファーン高校戦闘物語だったかな、それでできてます。いや正直言ってこれを大学時代だったんですけれども、まあその時ファイアエムブレムシリーズにハマってて、シミュレーション RPG 作ろう片っ端からやっていて、そのコンテストパークでの受賞の分もいくつかやりましたけれども、その中でも一番やりごたえありましたね。ワイルドキングってのも確かありましたね。あれもかなり長かったっす。では行きたいと思います。これストーリー的にはまあ流れてきますけれども、ここラルファン大陸、そこはファン帝国による圧政で多くの民が苦しんでいた。帝国兵たちは残虐非道であり、民衆は重い税に苦しんでいた。しかしアルティアの村から数人の若者たちが立ち上がる。さらにその中から伝説の勇者を名乗る少年が現れた。伝説の勇者たちはこのラルファーの世界を救えるのか。彼らの戦いはこれから始まるのだ。やっはーい、俺が伝説の勇者シーゲルダイ、よろしく。悪い帝国の連中め、この俺が現れたからには好きにはさせない。民衆の邪魔、帝国の汗はこの俺が終わらせてやるから安心して待ってくれ。大丈夫かいな。あら、村人とも全員収めろ。出てこいってんだよ、俺。やめてとくれな。出てこないとぶち殺すぞ、これ。そうはいかねえと、悪人ども。誰？俺の名前はシゲル。お前たち悪の帝国軍を倒すために誕生した伝説の勇者だ。このまま立ち去るならよし。しかしそうでなければこの正義の権利は呼ばれたちを倒す。なんだこいつバカか。あっ、お前の芸者ごっこに付き合ってる暇はね、とっとと手を払え、このバカ。バカだと。今の言葉でお前たちを敵と見た。お前たちを斬る。今回の作戦、敵の全滅。ここでゲームのヒント、シゲルのヒットポイントがゼロになるとゲームオーバーになりますので気をつけてください。一応攻略法を聞きますか。はっきり言ってシゲル一人では勝てません。次のターンで仲間が3人増えるので、シゲルを敵に集中攻撃されないように移動してください。またシゲルの特技を必殺技残空剣で下級兵士を一撃で倒せるので、とりあえず使ってみましょう。で、下級兵士ってのはここですね。で、こいつにはまだ一撃では倒せないということ。じゃあとりあえずそのようにやっていきましょうか。断空剣、ね、このシミュレーション RPG スクール系は全部ヒットポイントじゃなくて経験値は100になると1レベル上がります。ちなみにシゲル自称勇者で、敵は赤になってます。なに。バカ、どうだぜ、収める気になったかい。やー、残った。ならこれでも。これに貴様は挟み落ちた。さあ、負けを見てもらおう。変だ、伝説の勇者必ず勝つんだ。こいつ本物のバカだ。
で、このゲームなんですけれども、とにかく、通常攻撃の、当たりが、とにかく当たりづらい。安心しろよ、俺が全部やっつけてやるから。うん、俺の憧れなんだよな。どう答える？なあ、ワリが手伝ってくれ。ああ、水晶の剣と聖騎士の鎧が完成したんだ。すごいだろ、これ全部俺が作ったんだぜ。伝説の勇者だって。なあ、頼むぜ。おや、帝国軍とゴタゴタですか？え、なんだよ、セシル。こいつ透かしてるから綺麗なんだ。仕方がないですね。こうなってしまっては私も手伝いましょう。シゲル君、君は下がっていたまえ。ふざけんな！今更引っ込んでられるか。俺はデスの勇者だぞ。弱いのにですか？ま、自称勇者ってとこですね。せいぜい帰り道に会わないように。いや、見たムカつくやつ。俺だって殴ってる強力な必殺技マスターちゃんだぞ。おめえの攻撃魔法なんかよりもずーっと強力なんだからな。はいはい。おい、やってるやってる。よーい、お前も待ってくれて。もう、ラルフか。お前も来いよ。こいつはセシルと違って付き合いやすいんだ。しゃあ、わしのイズワイの必殺剣見せてやりたい。でも、俺の弾空剣と違って射程距離が短いんだよな。シゲルが憧れてるニーナには好感度という隠しパラメータがあります。好感度を上げるには先ほどの選択肢の場合は適切な方を選べば上がります。逆に不適切な方を選べば当然好感度は下がりますので気をつけてください。要するにいつでも感情は変化しているということです。この好感度が高いほどニーナがシゲルのことを好きになるということです。好感度が下がってもシゲルのことを嫌いになったりしないが恋愛の対象にならなくなります。この会話のこの好感度で会話やエンディングが変化する場合があります。正直ね、これ確かにあるらしいんですけれども、未だかつてトゥルー、多分ハッピーエンドとなってるパターンなんでしょうけれども、それに行ったことが一度たりともないんだよな。んで、特にでヒール、このヒールを使うと経験値が上がります。バカにできませんからね、経験値15でも。まあ今シゲルの、シゲルじゃねえ、セシルの技というか魔法、正直こいつらは、まあ、通常攻撃でやるよりこういった技を使ってぶちのめしていった方が手取り早いというか、おそらくそうするしかない。相手が攻撃を外してくれましたけれども、正直この外し具合は敵も味方も大体同じぐらいです。ただまあ敵の方が余計に外し、敵のよりもこっちの方が外しているように思えるのはしゃあないっちゃしゃあないところではありますけどね。でこのゲームさっきからありますけれども、相手は攻撃してくるがこっちから反撃はしない、つまり攻撃が一方通行です。まあ厄介だから部隊長は撃破しとこう。こんなガキどもに。でシゲルはレベルが2になった。ね、レベルが上がることで強くなるのはまあお約束ですね。むしろ強くならなきゃどうしようもないっていうところですからね。
マファイヤーで地道に削っていきますか。で、通常攻撃をちょっとやってみたいと思います。まあ今クリティカルがうまいこと発動してくれましたけれども、まあ一旦は耐えきれるだろう。あろう。あれこんな当たりやすかったっけこのゲーム。正直もうこれ。マジこんなに攻撃が当たるようなゲームじゃなかったのにな。反撃がないんだから、そうだ勘違いした、反撃がないんだから相手が攻撃してその反撃で倒してまた違うやつが攻撃してくるってことはなかったんだ。正直今の経験値をバランスよく上げるようにしてるところなんで、あとはレベル2に上がっていないのはニーナだけか。
まあ、みんな正直、回復させてりゃレベル上がりますんで。生前の系譜みたいに、まああとはとりあえずこういう風に外してくれることも、正直これがもし自分のヒットポイントが残りやばい時に相手が一撃で倒せるっていうパターンで外れた時の絶望感、正直しょっちゅうこのラルファン前期で食らったからな、そのパターン。うまいこと、うん、まあ正直シゲルは断空剣で十分レベル上がりますし、まあ一番経験値が上がりにくいのは、こんな真似してたら済むと思ったのか、俺。あ、思ってる。なに？だって村のみんなお前たちの支配が嫌なんて遠く引っ越しちゃったもんね。探したって無駄だよ。だってかなり前の話だから、ここってかなり田舎だし。うそ。そして俺たちはお前たちをここで待ち伏せしていたのさ。お前たち悪の帝国軍と戦ったみんな。本当は私とラルフとニーナさんの3人で戦うつもりだったんですが、シゲルが勝手についてきたんですよ。彼はまだ子供ですから。うわ、子供だ、なんだ、俺16歳になったんだぞ。最低でも18歳いられないと大人とは呼べないで。ニーナさんバレそうな。俺は無視してごちゃごちゃ話すんじゃねえ。だいたい4人の者たちワン帝国に勝てると思ってるのか。あのクソ帝国のこと、てめえらまさか。クソ、死ぬ間際までやかましいやつだったな。ところでしげるくん、本当についていくつもりですか。なんだよ、お前って本当に嫌味なやつだな。なあ、なんかマウスがおかしいな。そのためにもう年収して断空剣習得したんだぞ。確かにすごいわ、存在。怪しげるに来てもらった方がとても心強いたい。そういうこと。せいしる、俺を外してニーナさんのフライトゲットしようなんて考えが甘いぜ。おいおい。実は決めてあるのさ。何するんだい。ほら、俺がやる。だってこういうの勇者がやるに決まってんじゃん。だから俺がやるの。冗談じゃないですよ。子供にやらせられるわけないでしょ。ここは私に任せるのです。ダメ、選手みたいな嫌味なやつじゃ舞台がバラバラになっちゃうもんね。だから俺がやるの。
面白いだ。私もしげるでいいと思うだい。ラルフマニーやった先が思いやられます。ほんじゃ、早速みんなの役割決めるね。ニーナさん食事相場。みんな、ニーナさんの美味しい料理でみんなのやる気を上げるためにね。ラルフはテント組などの力仕事。任せろぜ。あと、セシルは。どうせ徹底的にこき使うんでしょ。私はパシリですよ。セシルって確かいろいろと旅して回っていたよね。ああ、私は旅をするのが好きですから。で、じゃあセシル案内役に決定。セシルはみんなを効率よくラル王国に誘導すること。まともなこと言ってますね。ああ、どうした。いや、ずいぶんまともなこと言ってますから。俺はどういう意味じゃ。まあいいや。ところで案内役はやってくれるよね。わかりました。じゃあ、ラル王国へ進行。ニーナの好感度に影響しますので。こういう風に、まあ一生ずつクリアしていくっていうのはシミュレーション RPG のお約束ですけれども。これが相当長い上に正直めっちゃくちゃすごいです、このゲーム。じゃあとりあえずここまでにしておきたいと思いますと。では失礼します。